こんばんは。こんばんは。こんカメラスマホスタンドを忘れたのでめちゃめちゃ下からです。やっほー、10時まで配信します。てるいさん、レインボースターありがとう。ですね、おいしょ。このアングル嫌い、どうだろう、わかんないあんまり自分のその好きな角度とかないから気にしてない。しんいちさん、ハートありがとう。カメさん、お疲れ。あやぶいさん、お疲れ、ありがとう。つぼいすきさん、ハートありがとう。一人部屋でした。今日は誰もいない。シロちゃんがいるけど、シロちゃんがいます。てるいさん、桜餅ありがとう。お、2個もありがとう。綺麗だって嬉しい。ちょっとお散歩してきたけど桜咲いててびっくりした。東京は早いですね。桜、なんか目が充血してる。この向こう鏡だ。鏡があるんですよ。鏡に種かけてる。東京は見るものがいっぱいあって目が疲れる。そういうことかな。桜咲くの早くてびっくりした。広島まだだよ。しんいちさん、桜、まちさん、かわいい、ありがとう。あの人気のハンバーガーを買いに行ってきましたよ。しろちゃん、桜の写真撮ってね、家族 LINE に送った。こっち咲いてるよって。ひろちゃん久しぶり。いただきます。ポテトひろちゃん、冷めちゃったけど美味しいや。やっほ、目薬しようかな。なんか目赤いよね。ママにね、シロちゃん連れてくなって怒られたけど、連れてきたよ。あやさん、はじめまして、こんばんは。こんばんは。なんで目が赤くなったんじゃろ。あ
うるすぎた、涙みたいになっちゃった。シロちゃんは押しつぶして連れてきてます。ぺっちゃんこにして、おおお、こちこちら、ぺっちゃんこにして連れてくるんだよね。シロちゃん、シロちゃんはね、一緒にいろんなとこ行ってるよ。一人部屋大丈夫、シロちゃんがいるから大丈夫、寝れるよ。しんいちさん、ハートありがとう。真空パックにはしないけど、でも結構ぺっちゃんこ。でもね、今日はそんなに服とかなかったから結構ゆったりめに来たよ。しろちゃん、白い、白いってよかったね。美味しい。ハンバーガー、広島にはないんです。今日は浴衣と私服しか持ってきてないから、そう、スーツケース結構空いてるんです。嬉しいね。ケチャップ、そう、シロちゃんついちゃいけんけん、まだ開けてない。アキラさん50年ありがとう、ありがとう。今日は楽しかった。今41分、この時合ってる、42分。あ、ここ時計しちゃった、あ、これずれたんだ。こっちがあったるわ、39。 OK、 ありがとう。ジュースなくなっちゃう。今日はいろいろ振り返りもあったから忙しかったけど、いっぱい来てくれてありがとう。こうやってメイクしたまんまシロちゃんギューするから、シロちゃんがだんだん黒くなる。
めっちゃ水分補給した。ジュースとお水を飲みました。靴下脱ごう。そうね、シロちゃん、そろそろお風呂入らなきゃね。だいぶ暗くなってる。あきらさん、ハートありがとう。お部屋ね、久しぶりにホテル泊まる。しんいちさん、だるまありがとう。てるしさん、50にゃうにゃありがとう。あきせぶさ、さくら、きれいね、ありがとう。そう、一人だよ。みんなさ、ちゃんと寝れるかさ心配するじゃん。なんでもう19歳だよ、ほんとに寝れるよ。寝れる、寝れるし、シロちゃんいるもん。話し会再販してんの今。ありがとう、追加してくれて嬉しい。いっぱい話せるね。保護者目線ってママもさ、そんな心配せんのに。ママもそんな寝れるとか心配せんよ。忘れ物ないわ心配されるけど、お化けいないお化けいないよ。しんいちさん、ハートありがとう。まるともちゃんさん、桜ありがとう。そうだよ、みほりんと一歳差だよ。そんな変わんないよ。保護者か。後ろ誰もいない誰もいないよ。みほりん大丈夫ならゆうなも大丈夫。ちゃんと寝れる、一人で寝れるよ。お化けはいないよ。シロちゃんいるから大丈夫。うん、後ろに絵はあるよ絵はみんな見えてるよ。何の絵だろうね。お、お手紙？嬉しいよ。いっぱい送ってみんな、お手紙。読むのいつも楽しみにしてる。
こんばんは。今の画伯がね、あんな絵描けたらすごいね。なんか一回さ、美術の授業で遠近法を使って描いてみましょうみたいなのしたけど、よくわからんことになったもん。窓の絵描けないよ。シルちゃんかわいいでしょ。みんな部屋に絵あるんだ。美術の成績はそんな良くなかったけど、でも先生と仲良かったからどうにかなってた。あ、コップある。話し会何時までなんだろう。9時ぐらい。もうでも終わっとるんじゃない。まるともちゃんさん、さくらもちありがとう。ともきさん、50年のありがとう。そう、高校生のね、あの制限はね、明日から解除なんですよ。明日解除されるよ。でも明日は多分帰るの遅いからできないかも。ポチャンってなるかな。おー、入れすぎた、入れすぎたよ。なんで日曜日からなんかね。普通さ、終業式とかってさ金曜日にやるけん、土曜日から OK にしていいと思う。謎に日曜日からなんですよ。新一さん、ハートありがとう。みゆさん、50年のありがとう。そうね、12時までになっても眠だから、基本は10時までです。そうね、短いの食べたいわ。早め早起き。めっちゃ喉乾いた。ポテトはね、細いのが好き。美味しいよね。これいつまでだ、賞味期限。26、午後4時。明日か。冷蔵庫入れたかん。朝食べよう。おいしょ。
閉まらんなこれは。え入らんじゃん。え嘘でしょ。こんばんは。哲夫さんハートいっぱいありがとう。今日の服の下スカート？スカート。スカートですね。大輔さんはじめましてか。またね。大人になりましたね。だって嬉しい。2年前は幼かった？2年前何してた？今日の服大人っぽいって嬉しい。みんな言ってくれる。今日の服は新しい服です。太った。食べながら言うことじゃないけど。ソルさんハートありがとう。嬉しい。一人部屋だよん。ゆなママスーツ取ってきたよ。だってサンキュー。大学のスーツ頼んでたんですよ。届いたみたい。すごい。ゆうすけさん桜ありがとう。ママちゃんと帰ってこれた。さっき迷子にならんって心配された。東京一人じゃけ。スーツね、あのお話し会で着たやつはネーネーのやつ借りてたんですけど、ちゃんと大学生になるので買いました。そう、入学式で着るやつ。マスオさんレインボースターありがとう。なまま見ててもコメント遅いからね。ひろちゃんといるよ。リーチさんだるまありがとう。今会場から帰って終わっ、さっき終わったの？そろそろ眠だよ。言ったあと5分だね。そうです、この子がシロちゃんです。こんにちは。シロクマのシロちゃん。眠くなるね。
おー、みほりんのお話し会が最後の時間だったの。しゅらちゃんはゆなと同じぐらいいる。生まれてすぐぐらいからいるから、もう19年ぐらい。髪切ったの気がついた人はね、いませんでした。あのね、前髪切ったのね、気づいた人はいたよ。でも一人だけ、ほぺぷにさんだけ気づいた。メンバーもスタッフさんも気づかなかった。すごくない？気づかんぐらいしか切ってないんよ。わからんでしょ、長さ変えてないもん。今気づいた。長さ変えてないし、巻いとったしね。メンバーも気づいてないの、すごくない？可愛かったら気がつきました、嬉しい。切った、本当に切ったんだよ。量がめっちゃ減った、軽くなりました。軽くなったの。あ、そろそろ終わらなきゃだね。57分。本当に切ったよ。よし、しろちゃんちょっと待ってて。よし、じゃあランキング、ありがとう。ちょっとだけだったけど来てくれてありがとう。女の特訓さん、いいね、ありがとう。ランキング13位、哲夫さん。12位、まるともちゃんさん。11位、みゆさん。10位、 YM パシリーズさん。9位、あきらさん。8位、あかしのかねじいけんじさん、ありがとうございます。7位、べーやんさん。6位、マスオさん。5位、かめさん、パセッコ。4位、みずてつさん。3位、なるみさん。2位、あきセブンさん。1位、てるいさん。パチパチパチ、誕生の皆さんありがとうございます。ありがとう。明日はね、多分もう帰りが遅くなるのでできないと思います。それでは皆さん、明日また STU48 祭りで会いましょう。あの、その場で CD 買っても入れるので、ぜひ関東の方は遊びに来てください。幕張メッセであります。ありがとう、みんな今日は一日ありがとう。せーの、みなさん、はい、ありがとうございます。おやすみ、みんな。せーの、川またね。もう切れちゃうかな、これ。より切れんのかな、十字で。いや、切れるよな。川またね、ありがとう、みんな。おやすみ、川またね、ありがとう。また明日、川また明日、おやすみ、ありがとう、頑張ってね。ありがとう、おやすみ。え、切れんのかな。そうなん？じゃあずっとできるん？わかんない。頑張ったね。
じゃあ切っちゃうよ。もう本当だね、切れないね。ありがとう、おやすみみんな、切るよ。かまたねー。